ざいます。すごかったすごいっすよ、はい、そうですね、ワールドカップが終わってからは心身ともにしっかり休みたいということで、年明けまでサッカーのことは考えてゆっくり休みました。まあ、ただその1ヶ月の中で、まあ、自分と向き合うことで今後どういう道を自分は進んでいくのかというところを、考えましたが、まあ、やはりサッカーに対する大きなこの偉大なる情熱というものを感じたこと、そして、まあ、それがその気持ちが固まるにつれて、やはり FC東京でタイトルを取りたい、シャーレを掲げたいという、強い気持ちが芽生えていました。まあ、FC東京と話し合ったのは、年明けてからですね、はい、話し合った。FC東京側も自分のことを必要と、してくださったので、はい、この契約は、はい、取れます。そうですね、やっぱり自分のまずホームに帰ってこれたというこの、安心感が芽生えましたし、そしてまた一緒に戦ってきたチームメイト、あとは監督のアルベルだったり監督だったり、スタッフの皆さんだったり、そのやっぱり笑顔を見て自分自身もまたより一層このチームで力を持っている、はい、気持ちになりました。そして野々村チェアマンとはやはりJリーグを今後どういうふうに盛り上げていくのかっていうところを、はい、話しました。沖縄は僕はオフの期間も毎年沖縄に来てるぐらい大好きな場所で、やはりリラックスもできますし、時間がゆったりと流れていて素晴らしい環境だなと思います。でそういう場所でやはりまたスタートができるということが自分にとっても幸せなことだし、この地でこのエネルギーを、素晴らしいエネルギーをもらって、また、チームに還元したいなと思います。そうですね、去年やっぱりアルベル監督の下で、チームの、まあ、素晴らしいこのベースというものが構築されたなと思うので、そのベースをもとに、今年はやはりタイトルを取る目標に戦いたいなと思います。選手も素晴らしい選手たちで、自分たちならその夢、目標を達成できると思います。まずポジション争いは大歓迎です。素晴らしい選手とやはり勝負できるというのは、まあ、プロとして非常に誇りですし、まあ、高いレベルの競争ができるんじゃないかなと思います。まあ、このプロの世界に譲るという言葉はないですけど、まあ、その中で激しいこの競争を繰り広げて、お互いが成長して最終的にしっかりとチームに還元できる、はい、そういう高いレベルの勝負をしたいなと思います。まあ、チームの目標は先ほど言ったように J リーグのタイトルを取りたいというところが目標です。そして僕個人としてはまずは、選手としてしっかりとピッチの上で自分の実力を示してチームの力になること、あとはやはりたくさんの経験を、まあ、海外でもそうですし日本代表でもワールドカップでも素晴らしい経験をさせてもらっているので、その経験というものを、まあ、若い選手たち、後輩たちにしっかりと還元できるもの、はい、そこが自分の大きな目標かなと思います。まあ、何度も言いますけどワールドカップは僕は経験すればするほどワールドカップの取り組みになり、またこの場所で選手として戦いたいという気持ちが常になります。そしてやっぱり現役である以上は僕は日本代表を目指したいなと思っているので、まずはこの FC 東京で素晴らしい監督、スタッフ、チームメイトの下でしっかりと自分の実力を発揮できる、それが、まあ、日本代表の道につながっていくのかなと思います。ありがとうございました。はい、その他はいかがでしょうか。
名してたゲープラブルタ私も質問したいです。¿Estuviste siete años en el Inter? Inter で長くスタメンとして活躍し続けましたけれども。¿Cuándo? プレーしながら。¿Conoces mucho la alta competición? それゆえに、高いレベルでの戦いを誰よりも経験してきたと思います。Has estado en cuatro mundiales. そしてワールドカップには4回出場しています。Son casi 12 años, じゃあそれはほぼ12年間ほどトップレベルで活躍し続けたことを証明します。Pocas personas como tú en Japón, probablemente muy pocas, pueden decir. Y la pregunta es, ¿qué camino hay que tomar para superar estos octavos y para que Japón sea una potencia futbolística? Con toda tu experiencia. 言うとほど高いレベルで活躍し続けた日本人選手は他にはいないと思います。じゃあそのような経験を積んだ君に質問したいのは日本サッカー界が日本代表が今後進むべき道は何なのでしょうか。この、ベスト16という壁を超えるために必要な道のりというのはどういうものかお答えいただければと思います。パビラどうぞ。お答えください。そうですね、ワールドカップも4回経験させてもらいましたけど、日本がこのベスト16の壁を破るにはやはりより自分たちが主導権を握って攻撃的にしっかりと戦えることが僕自身は必要だなと思っています。やはりドイツとか今回のスペインとか強豪相手には主導権を握られて、守備的な、戦いを、しなくてはいけなかった。それは自分たちが主導権を握れるのに守備的に戦ったのではなくて、やはり強豪相手にはまだまだ主導権を握れる戦いができないというのが日本の課題かなと思います。守備はある程度高いレベルで戦えると、その確信を得てきた。ただまだまだ攻撃的なクオリティだったり個人の能力の質というものは日本代表はまだまだ上げていかないと、ワールドカップのベスト8と優勝を目指すという意味を考えるとまだまだ遠い道のりだなというのは、僕自身は感じます。攻撃的に主導権を握ること、あとはやはりまだまだ気持ちの部分でも、決勝でアルゼンチンとフランスが示したようにこの魂のぶつかり合い、玉際というものも、まだまだ学んでいかないと、上げていかないと本当の意味でトップレベルにはいけないんじゃないかなというふうには感じます。ありがとうございます。まずは、フィジカルのその球際の部分、ブレの部分というのはもちろんまだまだ上げなきゃいけないし、あとは精神的なその強さという部分も、先ほど言いましたけど決勝を見たら分かるように全員が本当に信用の狂いでボールを追いかけて球際を戦って、そして天才と言われるメッシでさえもすごい守備とデュエルを見せていたという、そこがやっぱり世界のトップの基準にならないといけないと思います。そして、FC 東京だけじゃなく J リーグも含めて世界基準を考えた時にはやはり僕はその球際の強さがやはり足りないなと感じています。それはやっぱり僕も11年、10年以上、ヨーロッパで戦ってきて、そしてワールドカップというこの国を背負って戦う試合を、何百試合と、戦ってきましたけど、やはりその球際の強さといいますか、でもそれは強さだけじゃなくて、やはり気持ちからくる、その魂みたいなものが、やはりまだまだ、日本人は足りないんじゃないかなと自分自身は思います。
だからもっともっとこれをこの基準を上げるために僕はそれをあの J リーグで吉井東京で自分自身が見せなきゃいけない、はい、口で言えるのは簡単なんで自分がしっかりと見せられるように今シーズン戦いたい、はい、そうですね本当に 4年間かけてこのワールドカップに全てをかけてきたんで正直本当にワールドカップ後の未来のことは全く考えてなかったんですけどこの1ヶ月、まあ、自分と向き合う中でまず一つ大きな刺激を受けたのは決勝のアルゼンチンとフランスの試合を見て自分自身がやっぱり衝撃を受けて、まあ、すごい大きなエネルギーになったんですね。でサッカーの素晴らしさだったりサッカーでこれほど人々に感動を与えられるんだと、そして自分はそこの舞台に、まあ、立たせてもらっていると、そしてこれからも自分が諦めなければこの舞台に帰ってくれるかもしれない、そういうこうふつふつとこう湧き上がる情熱みたいなものをすごい感じて、この未来はまあ掴むのも自分次第だ、そしてサッカーを続けるなら本当に素晴らしい監督、アルベル監督と出会って僕も成長させてもらって最後のチームメイトになってこの大好きな吉井東京でタイトル獲得して、そして自分もまた代表で戦えるだけのコンディションを作りたいとプレーをしたいというそういう思いに至りました。まあ、子供たちはまだそこまで分かってはないと思うんです。でも妻の愛は僕に現役を続けてほしかったみたいですごく喜んでたんです、はい。まあ、まだまだ体が我々動いているのも、まあ、妻の愛もカタールのワールドカップで間近で、まあ、応援して見てくれてたので続けてほしいと願ってたみたいです。ただすごく喜んでくれました。そうですね、やっぱり J リーグの発展なくして日本代表の発展はないなと思っています。それはやはり、まあ、僕自身もこの J リーグで育って海外でまた戻ってきた、そして今海外でプレーしている選手たちも J リーグで成長して、まあ、育って今活躍している。やはりだからこの J リーグというのは日本サッカーのベースにあると思うんですよ。でこのベースがのレベルが上がらないと日本代表の発展はないんで、だからこそ自分自身が、まあ、これまで培ってきたこの経験というものを還元して J リーグを、まあ、発展させられるような、まあ、それが、まあ、日本代表のへの僕の大きな恩返しになるかなと思ってます。まあ、自分自身この日本代表でも J リーグでも育ててもらって今の自分がいるので、まあ、大きな恩返しができるんじゃないかなと。それをしないと、うん、これから日本代表の発展もないんじゃないかな、まあ、思いはもう僕の語彙力ではなかなか答えられないほどの、まあ、熱い思いがあるかなと思います。まあ、FC 東京もやはりそのカップ戦は優勝経験がありますが J リーグで優勝できていないと、まあ、この首都東京のチームで一番、まあ、盛り上げなきゃいけないチームだと思います。でそのチームがまだシャーレを、まあ、獲得していないというのが、まあ、非常に悲しいことだと自分にしつらいことだと思うので、これは、まあ、東京アワカのこのプライドを背負って必ず今シーズンシャーレを掲げられるように頑張りたいと思います。本当に全ては揃っているのかなと、戦えるメンバーも監督もスタッフもそれを成し遂げられるだけのメンバーが揃っているかと僕自身思います。ギラギラですか、まあ、あの髪の色は、まあ、黒にまず戻したと。でこれはギラギラ度はもう変わっていない、むしろ上がっているんじゃないかと。ただワールドカップこの髪色を直したのはワールドカップがお祭りでお祭りは一旦終わったんで、あとは終われば心機一転
また足元を見つめて今の仕事に没頭する全てを支えるという意味で黒に戻しました。なので、まあ、見た目はちょっと地味かもしれないですけど、赤と比べると、でも心は情熱というふうに思っています。まあ、やっぱりやりたいことはたくさんありますね。やりたいことというか、自分の中で課題がたくさん見えたワールドカップだったので、その課題を克服するため、そして自分の長所をより伸ばすために、自分だったらやれるなという確信と自信を持っているので、そして、まあ、ワールドカップだったり、あの決勝が、まあ、世界の基準をもう一度自分に、まあ、知らしめてくれたというところで、まあ、自分のやるべきことはすごく明確になったなと思います。なので、すごく、まあ、頭の中はすっきりしてますし、またあの戦いの場所に戻りたいなというのは、はい、そういう強い気持ちがあります。から取り組んでいきたいと思います。いや、ありすぎますよ、まあ、これまでも自分に満足はしたことがないんですけど、このワールドカップでは本当に自分の課題もまたたくさん見えて、それはもちろん、まあ、全てですね、フィジカルの部分、あとはスキル、戦術面も含めてですね、全てを、まあ、上げなければいけないなと思います。もうメンタルは多分世界でもトップのレベルに達しているかなと思うんですけど、はい、まあ、フィジカル、スキルの部分では世界のビジョンを考えるとまだまだ伸ばさなきゃいけないなと思いますし、まあ、これも、まあ、年齢でもう長友伸びないだろうと思われるかもしれないですけど、自分自身が諦めた瞬間に、まあ、自分自身の夢は終わると思うんですけど、まあ、僕は諦めずに、はい、自分ができるとイメージできているものが今まで全て達成してきたので、はい、自分ならやれると思います。まあ、このワールドカップで自分の強さを確認したと、再確認したというところですね。これまで4回経験してきましたけど、ここまで強い自分ではなかったというところで、この4回、まあ、見てきても自分自身、まあ、一番成長したなと、メンタルの部分はたくましくなったなというのを、はい、自分自身の自信を持って言える部分であります。まあ、皆さん、僕がブラボーと叫んだ時の目を見てもらったら分かると思いますけど、普通に人が生きていて、あそこまで興奮することってなかなかないと思うんです。で、その興奮ができるのも、この4年に1回のこの尊いワールドカップを戦えているこの喜びと誇りと、そしてこの日本日の丸を背負えることのこの重圧、そしてプレッシャーを感じられるというのは、これはやっぱりプロサッカー選手としてすごく名誉なことだと僕は感じながら過ごしていました。なのでサッカー選手としてその全てを感じられるそのワールドカップというのは4年に一度しかない。そしてそれを経験すればするほどワールドカップに取るのになると、そういうことです。もちろん、まあ、両方です。はい。もちろん、すべてはイメージができないと、自分が想像ができないとその場所にはたどり着けないと思うんです。でも僕はまず想像ができていると、3年半後の自分を想像できていると。ただそれだけはダメなので、この1年1年、言ってみれば本当に1日1日です。まあ、今日からの、この後からの練習でどれだけ自分を高められるか、どれだけ3年半後のその理想の自分に、まあ、近づけられるかと、まあ、この本当に日々の勝負だと思います。はい、なので自分に打ち勝って、また面白いなども見せられたらと、はい、思います。ブラボーのような叫びを聞こえ聞かせてもらえたりする機会がありました。いや、それは僕自身もちょっと分からないです。あれはもう本能で出た言葉なんで魂から出てるんで、ここでもうその確約はできないんですけど、はい、ただまた面白いことになるんじゃないかなと
じゃないです。興奮した長友は何をやるかちょっとすみません、ね。はい。ありがとうございます。はい。これはあのこのキャンプに来る前なんで2日前ですね。で結構赤気に入ってたんですよ。めちゃめちゃ気に入ってたんですけど、はい、そこはお祭り終わってまた気持ちを引き締めるぞという、はい、その心機一転の気持ちで黒髪に戻しました。